期の末裔を訪ねてきました。小泉役も文豪芥川龍之介、志賀直哉が住みこよなく愛した美しいお城と堀と水の町です。宍道湖と中海に挟まれた澄んだ空気の早朝にお城の周りを一巡り散策してきました。小柳ルミ子の私の城下町の歌に出てくるような通りがあちこちに見られました。もう一度訪れ時間をかけてゆっくり回ってみたい町です。